スイーツかっこわら、甚だしい嫁が妊娠。それはいいけど生まれる子供に。ここは、とかまりーのようないかにもドキュンな名前を付けようとする。いくら言っても時代が違うんですとか国際感覚が大事とか言って聞き入れない。近所の奥さんが犬を数匹飼ったので、どんな名前がいいかしらという相談に上記の名前を挙げておいた。気に入ってもらえて犬の名前に決定した。さすがに、ウレションしながら走り回る犬と我が子が同じ名前になるのも嫌なら、彼女の大嫌いな近所の奥さんと同じセンスだというのは嫌だったらしく、無事に孫の名前は桜のようなおとなしい、普通の名前に落ち着いた。名前は全部仮名です。不覚にも吹いてしまったわら。グッジョブスカッとした。想像して笑たわら。